佳境を迎えております。第33回チェスゴールデンカップ決勝、右手ニャンコスキー選手、左手ニャンコチョフ選手の戦いとなっております。息詰まる一戦です。さあ、先ほどからニャンコスキー選手の兆候が続いておりますが、おとついにニャンコチョフ選手相手にお尻を向けた。あら、そして席を降り、完全に寝てしまいました。これはいけませんよ。完全な挑発行為ですね。なおも兆候のニャンコスキー、完全に寝ているニャンコチョフ。いや、すごい戦いになってきましたね。はい、さあどう出るか。さあ、天を仰ぎ何を考えるかニャンコスキー。一方ニャンコチョフ、あー、熟睡ですよ。実に気持ちよさそうです。これ天国でしょうね。さあ動かないか。おっと、起きましたね。高いところから落ちる夢を見たパターンでしょうね。と思ったら、またすぐ熟睡のニャンコチョフ。一方、ニャンコスキーはまだ兆候です。そうでしょうね。多分これ別のこと考えてますね。今日の夜ご飯とか。なるほど。時間切りですか。はい。